午後からは、リレー講演とパネルディスカッション。実は私たち、このキリバス民間ユネスコ協会設立支援プロジェクトは3年目ですけれども、健太郎さんとの出会いはもう少し前、今会長が5年前というふうにおっしゃいました。やはりそれは気候変動のことだったんですね。で、その時は、三上会長まだ会長ではなくいらっしゃらなくてコーディネーターをしていただいたという関係だったんですけれども、そこの原点に戻ったお話をみんなで考えてみようということが今日の午後の趣旨でございます。で、今日はそれに大変ふさわしいお二人の、講師の方をお招きしております。本当に20分という短い時間なんですけれども、講演をいただいて、その後のパネルディスカッションでお話を深めていただきたいというふうな構成になっております。1人目の講師は、福島秀明氏です。さんです。気象庁仙台管区気象台気象防災部気候変動海洋情報調整課。健太郎さん、まさにキリバスの問題のことに直結するような専門的なお話をしていただけるのかなというふうに思います。福島さんは仙台にいらしたのは今年で、その前は本庁の気象庁の方にいらしたそうです。やはり海洋に関する波浪とか潮汐の問題を研究なさっていたというふうなことなので、なのですが、本当にこの専門的な方っていうのは気象庁の方でも全国でも20人ぐらいしかいないだろうという、そういう方の貴重なお話を聞かせていただくということを楽しみにしていただきたいというふうに思います。2人目は櫻井愛子教授です。東北大学に災害科学国際研究所があります。で、昨日の新聞でも、防災枠組みの、仙台防災枠組みの、何項目かが達成した、あるいはまだだったというふうな話もありましたけれども、東日本大震災以来できた研究所が大変な、世界に発信するような研究所、国際研究所になっておりますけれども、その中でご活躍をなされています。東北大学災害科学国際研究所防災教育共同センターの教授でいらっしゃいます。で、同時に、東洋英和女学院大学大学院の国際協力研究科の教授でもいらっしゃいます。学生さんたちに社会科学というのかなの立場で防災のことについて、学ばせているというか、それを教えているというふうな、そういう先生でいらっしゃいます。まさに私たちが、じゃその得た知見をどのように自分たちの生活の中に生かしていくのかというようなことをお話しいただけるのではないかなというふうに思っております。では、お二人の先生方、よろしくお願いいたします。まず最初にでは、福島さん、よろしくお願いします。ご紹介ありがとうございました。仙台管区気象台の福島と申します。どうぞよろしくお願いいたします。私の方からは、書いてある通りですね、沿岸域に関する気候変動の観測成果と将来について、お話しさせていただこうと思います。まずはじめにですけども、気候変動に伴いまして、皆さんご存知の通り、気温の上昇だけではなくて、海面水位の上昇等も観測されておりますし、今後も予想もより上昇していくというふうな将来予測となっております。で、今回の講演につきましては、まず最初に地球温暖化の仕組みをまず簡単にご紹介しまして、それから自然科学的なですね、根拠としまして、こういったような気温であるとか海水温、海面水位ですね。こういったものを特に重点的にお話しして、これまでの観測結果であるとか、
将来予測ですね、そういったものについて、お話ししていこうと思います。ちょっと台風とか、高潮、高波も書いたんですけども、ちょっとできるだけゆっくり話したいと思いますので、時間がちょっと足りなくなる可能性もあります。ちょっと割愛させてもらうかもしれませんけども、ご協力よろしくお願いします。まず、地球温暖化の仕組みなんですけども、こちらに書いてある通りですね、地球というのは、こういった太陽から、エネルギーをもらいます。で、一部30%ぐらいはエネルギーを反射、宇宙空間に反射させるんですけども、もう一つは地球自体から赤外線というものも放出してまして、これがまた宇宙空間に、逃げていくというふうな仕組みになっております。で、こういった太陽からの熱のエネルギーであるとか、こういった赤外線放射の収支によって、気温というか、地球の気温は決まってくることになっております。で、こちらの左のものはもう仮想的な地球で、大気がない状態を示しておりますけども、こういう状態ですと、世界の地表付近の平均気温っていうのは、マイナス19度ということになりまして、もうかなり寒い状況になる計算になります。もう、平均がマイナス19度なので、もう、下手したら、もっと最低はマイナス30度、40度ということで、なかなか人が住みづらい地球になってしまいます。ですが、実際の地球というのはこちらにあります通り、大気というものがありまして、ここに、黄色く示してますけども、大気というものがありますので、こういったものがあることによって、太陽からのエネルギーっていうのは、この大気は透明なので、透過させる性質がありますけども、こちらの出ていく赤外線につきましては、この大気があることによって、一旦吸収しまして、それをまた地表面に跳ね返すことになりますので、この跳ね返す分が、よりまた地球を温めるというふうなことになります。で、こちら、工業化以前ですね、のものを示してますけども、こういった状況であれば、平均気温は14度になると試算されていまして、大気があることによって、マイナス19度から14度で、言ってみれば33度ぐらい、暖かくなるわけですよね。これがいわゆる温室効果と言われるものです。言ってみれば、こういう地球上にですね、大きい毛布をかぶせて、いるようなもので、温室と言われる、温室効果と言われる、言われとなっております。で、これは1970年、1750年とか工業化以前の話ですけども、実際現在はどうなのかというと、こういった大気にですね、温室効果ガスいろいろありますけども、そういったものが、より、多くなってきて、言ってみれば、毛布が厚く重なってきているというふうな状況になっております。としますと、よりこの赤外線、宇宙に出ていく赤外線は、よりまたそこで吸収して、より戻ってくるといったような形になりますので、
より温室効果が強まっていくというふうな、現在の状況になっております。こういった、例えば CO2 ですね、温室効果ガスの一つですけども、こういったものを工業化以前と比べますと、現在は、プラス 49% ということで、ほぼ現在にかけた 1.5 倍というふうな濃度になっているというふうなことも観測されております。これが簡単に言いますと、地球温暖化の仕組みになっております。で、こちらは世界と日本の平均気温ですね、を示しているものですけども、こちらの左のグラフというのが、世界の気温の推移を示しておりますが、大きく見れば、右肩上がりになっておりまして、100年あたり0.73度の上昇ということになっております。日本はこちらでして、より年々変動がギザギザになってまして大きくなってるんです。これは結構ローカルな影響も影響してるんですけども、だいたい100年あたりですと 1.28 度というふうな形で、上昇傾向ということになってまして、世界に比べると、より日本の方が上昇量が大きくなっております。で、皆さんご存知かと思いますけど、IPCC という機関がありまして、そこで去年、一昨年ですね、新たな第6次の報告書が公表されております。その中では、人間の影響というのが大気ですね、などを温暖化させてきたことには疑う余地がないというふうな表現をしております。第5次のレポートまでは、疑う可能性が高いとか、可能性があるとかという表現、可能性の話をしてたんですけども、今回の新しい報告書では、疑う余地がないといったようなもう断定的な表現に変更して評価されております。次は海面水温ですけども、海面水温も、世界、日本とも、気温と同じような形で、右肩上がりで上昇しています。で、こちらも同じようにですね、日本の方が100年あたり 1.19 度ということで、世界よりも上昇率は大きくなっております。こういった日本の特徴としては、結構大陸に近い島国ですので、そういった大陸に近いほど気温上昇も大きいですので、そういった影響も大きく受けているかと思います。で、次にですね、海洋内部への熱の蓄積というお話ですけども、海洋というのは、地球の表面の7割を占めておりまして、大気に比べますと、熱容量が大きいという特性があります。熱容量というのは、一言で言えば、温まりにくくて、冷めにくいといったことになります。で、そういう特性が海、海洋にはあるんですけども、ここに示しているグラフなんですが、地球の中のですね、エネルギー変化量というのを示していまして、簡単に言いますと、温暖化でですね、過剰に溜まったエネルギーのですね、行方ですか、これがどこに行っているのかっていうのを示しているものになります。
縦軸が、エネルギーの蓄積量をゼタジュールという単位で、ゼタっていうのはあまり聞き慣れないかもしれませんけども、まあ、一面メガとかギガとかそういった種類のもので、ゼタジュールというのはエネルギーの単位になります。で、これを見ますと、どこに熱が蓄積されているのかというと、ほぼこの青系の色で見られるとに、約 91% が海洋に熱が蓄積されていることになっております。まあ、逆を言えばですね、海洋というのは地球温暖化の進行を緩和していく、まあ、熱を吸収することによって、そんなことも言えるかと思います。で、まあ、大事なのは大気なんですけども、大気は実際、1.3% しか熱を蓄積していません。けれども、まあ、これが実際気温を上げていることになっております。で、まあ、将来として、気温とこういった貯熱量ですね、海洋の貯熱量はどうなっていくのかというお話ですけども、将来を話す上では、排出シナリオ、CO2 とかですね、そういった温室効果ガスの排出シナリオというのをいくつか考えておく必要があります。IPCC の方では、ここで、示してあります通り、いくつかのシナリオを考えておりまして、まあ、この一番上のもの、非常に多い、排出量が非常に多いっていうのが、まあ、いわゆる、4度上昇シナリオっていうんですけど、全くこう、対策もしないで、このまま放置して、いった場合のことを言います。で、こういった下の方のシナリオというのは、2015年にパリ協定というのがありまして、まあ、そこで世界的に2度を目標にしましょう。できれば1.5度にしましょう。というふうな、言ってみれば2度目標というんですけども、まあ、こういったものに近いものが下の方のシナリオになります。で、気温の変化ですね、これから2100年、21世紀末までどうなっていくかっていうのを各シナリオで、試算したものがこちらになりまして、まあ、こういった一番非常に多い4度シナリオだと、21世紀末はもう4.4度まで上昇していきます。実際今まで工業化以前から今までですと、世界的には1.0から1.1度ぐらい上がっているという状況ですが、またさらにですね、21世紀末には4.4度まで上昇すると。ただ、まあ、こういった非常に少ないようなシナリオで進むと、2050年には1.5度を超えるんですけども、徐々にゆっくりですけども減ってくる可能性もあるということで、1.4度まで下がる可能性もあるというふうな試算になっております。で、まあ、気温としてはこういうふうな形なんですけども、実際海洋の貯熱量はどうなるかと言いますと、なかなか海洋というのは先ほど言いましたように、熱容量が大きくて、まあ、言ってみれば、冷めにくいという性質がありますので、なかなか、こういう一番いいシナリオ、非常に少ないシナリオでいったとしても、貯熱量は増加し続けるといったような試算になっています。まあ、少なくとも2300年まで続くといった増加量になっております。まあ、これが結局、大元となって、まあ、海水温を上げ続けたり、ひいては海面水位を上げたりといったようなことになっております。で、まあ、世界の海面水位についての観測の話をしたいと思いますけども、
こちらの左のグラフが、過去2500年の間の世界の海面水位の変化を示しております。最近というか近年までは、それほど大きな上昇というか、ほぼ一定まではいかないですけども、ゆっくりと変化していましたが、本当近年になってですね、急激に上昇しているのがわかるかと思います。で、こちらの期間を大きく示したのがこの真ん中のグラフでして、だいたい1900年から、現在までのものを示しております。だいたい1900年以降ですと、世界で平均してみると、0.2メートル、20センチ上昇をしている観測結果というふうになっています。そして、上昇度もですね、近年になるにつれて、上昇量が大きくなっているという特徴が見られます。海面水位が変動する要因としてはいくつかありまして、主に2つあります。1つは、海洋の熱膨張ということで、実際海がですね、温まりますと、結局密度が小さくなりまして、結局最終的には体積が大きくなるということで、膨張していくといったものです。で、それがだいたい 50% ぐらいの割合で寄与していて、あとは、氷河とか氷床ですね。こういったものが融解することによって、海面上昇していくと。これがだいたい42% とか、そういったことで試算されております。主にこの2つの要因で、海面水位は上昇していくと。で特に近年はこういった氷床氷河の融解の寄与が増加しています。でこういった表彰氷河と海氷では寄与がどう違うのかという話ですけども、海氷というのは、こういったオホーツク海とか北極海にあるものですけども、もともとこういうのは海の氷が、海でできたものですので、溶けても水の総量というのは変わらなくて、水位は変わりません。ですが、氷床とか氷河というものは、陸で、できた氷ですので、これが溶けるとなりますと、水がですね、海洋に加わることになりますので、水の総量が増加して、水位が上昇することになります。世界の水位の将来予測ですけども、先ほども貯熱量ですね、どんどん増加していくという説明をしましたけども、同じような形で、どのシナリオ、低いシナリオでもですね、21世紀末にかけて水位は上昇するといった試算になっております。例えば、2度上昇シナリオでは、38センチ、工業化以前から上昇。一番、ひどいというか、何も対策取らない4度上昇シナリオだと77センチ上昇するということになっております。で、さらに、こういった表彰の不安定性の不確実性が大きいというのがありまして、どのくらい結局、熱によって、こういった表彰がですね、動くかっていうのはなかなか難しいところがあるので、下手をしたらもうこういった77センチを大きく超えるような上昇する可能性があるということもコメントされております。
日本はじゃあどうなのかと言いますと、日本も同様にですね、近年、10年ぐらいの周期の変動はあるんですけど、ローカルな変動はあるんですけども、近年を見ると上昇傾向というふうになっております。日本の将来の推移についても、ほぼ世界の平均と大きな差はなくて、この辺のシナリオでは、例えば4度ですと71センチ上昇とかというふうな試算になっております。で、あとは次は台風とかという話なんですけど、ちょっともう時間も押していますので、この辺ちょっと割愛させていただきまして、台風とか、高潮、高波につきましては、簡単に言いますと、台風については、強い台風ですね。そういったものは、数としては増えていく傾向がある。高潮についても、そのリスクというのは増大するというふうな予測がされております。で、海面水位中心にまとめますと、世界平均の海面水位につきましては、1901年から見ますと、大体約20センチぐらい上昇しているところです。で、将来予測についても、21世紀を通じて、どのシナリオでいったとしても上昇し続けることはほぼ確実というふうな試算になっております。ということで、いろいろ他にもありますけども、こういった海面水位もありますけども、例えば大雨とかもですね、昨年の7月、8月ですね、東北地方でも結構記録的な大雨ありましたけども、そういった大雨についても、今後増えていくというふうなことも言われているところです。で、こういった気候変動によるリスクというのは増大してきているのは、将来こうなるとかという話ではなくて、もう実際顕在化しているという状況でして、これをどうしていくかっていうのは、まず第一には、CO2 とかですね、排出量をできるだけ削減していくっていうのが、先ほどお見せしたシナリオを下げるということになりますけども、それが第一なんです。それはよく緩和策と言いますけども、やっぱりもう一つは、適用策といって、どう適用していくかっていうのが、やはり重要な話になってきます。ちょっと講演の中では時間なくてご説明できなかった、こういった適用策とか、大雨とか、そういった話についてはまた、ディスカッションの方で、お話ししていきたいと思います。はい、私からは以上です。三島様、ありがとうございました。続きまして、櫻井教授、お願いいたします。はい、じゃあ、私の方から始めさせていただきます。さっきですね、午前中の部でキリバスの写真いっぱい見てたら、私自身も国際協力の専門がキャリアの始めで、一番最初に過ごしたイエメンの話を皆さんに見せたいなと思って、内藤さんの話を聞きながら写真を加えてしまいました。はい、私イエメン共和国という中東のですね、最貧国の一つです。今はですね、政治が不安定で、ほぼ無政府状態、そしてコロナが蔓延し、そして、気候変動の影響でですね、バッタが大量発生してですね、大変な洪水が起きて、ということで衛生状態が悪くなって、コレラが蔓延して、そして今、人道危機の、最も深刻な人道危機の一つにあります。こんな国がですね、まだ元気だった頃に、3年ほど JICA の専門家としてここにおりました。女性はこんな風に真っ黒で目だけを出す。今、マスクでですね、皆さん目しか見えないっていうのと同じような状況ですけれども、こんなところでですね、男性に混じりながら一人、カートっていうアンフェタミンが出る葉っぱをここに加えて、金曜日のお休みにずっとこのまま言うと口の中から唾液が出てきて、
さっきなんかお話ししましたけど、ラリっちゃうっていう、そういうようなんですね。これがコミュニケーションの場っていう感じで、こんなところで生活したこともあるということで、ちょっと話したくなって言えちゃいました。すいません。で、そんなことで国際協力の専門家で、特に教育協力の専門家として、私やってきたんですが、東日本大震災を契機に、教育協力ということで、国際 NGO のセーブ・ザ・チルドレンというところに入って、この、東日本の教育復興の、担当をしておりました。で、その中でですね、大体6ヶ月ほどの緊急期が過ぎると、次はどうするかっていうと、その次の災害に備えるとか、そういった形で、特に被害の大きかった石巻市でですね、学校防災、防災教育どうしていくのかっていう話が始まりまして、それ以降ですね、石巻市を中心に防災教育や学校防災の拡充ということで、ずっと研究をしてきていますということで、自己紹介を兼ねてお話をさせていただきます。これがないと私の話が何かちょっと後でシンポジウム、パネル時も分かんなくなっちゃうので加えました。で、研究成果は先ほどご紹介いただいた東北大学の防災教育共同センターの方にもですね、掲載をしていますが、学校の子どもたち向けの災害復興防災教育プログラム、それから、教員研修として、宮城県に各学校に配置されている防災主任の先生方に向けた、研修プログラムの開発と実施を今はメインでやっております。ただ、そういった国際協力のバックグラウンドもあるということで、2022年の4月にですね、社会科学から見る SDGs っていう本をですね、大学の、仲間の先生たちと、まとめて出版をしたところです。で、実はなんで社会科学から見る SDGs なのかっていう話なんですけれども、SDGs っていうと割と気候変動っていうイメージがすごく強くてですね、理系の学部、大学なんかでもやるところじゃないかっていうふうに考えられるところもあるんですけれども、経済学とか社会学、政治学といった社会科学からも SDGs っていうのを見ていくことが重要だよという、そういう、考えで、これをまとめたところです。今日はその中でですね、基本的な考え方と、その中でも自然災害や防災教育っていうのをどういうふうに考えるのかっていうところを簡単に、リレー講演として紹介をさせていただきたいと思います。で、SDGs っていうと皆さんこのロゴを皆さんご存知ですよね。今日もここに SDGs のロゴバッジをつけていらっしゃる方々がいらっしゃるかと思います。この17のゴールを達成することが SDGs だっていうのが、いわゆる、簡単な、理解の一つなんですけれども、あえてここでですね、私はこの SDGs っていうのは単なる目標じゃないんだよっていうところを問題提起したいと思います。というのは、このロゴが入っている17のゴールっていうのは、2015年の9月に国連が採択した文書、我々の世界を変革するという名前がついたですね、文書の中にある目標ということで、一部であるということになります。じゃあ、なんで我々の世界を変革しなきゃいけないのかっていうところなんですけれども、その中で、書かれているのがこの SDGs、17の目標169のですね、目標とゴールはですね、人間と地球および、人間と地球の繁栄のための行動計画ですよというふうに言っています。で、その一部の中に、先ほどのロゴが入っているということなんです。じゃあなんで人間と地球および繁栄の行動計画が必要なのかというと、実は今我々が直面している世界というのは、ここに書いてある不均衡の状態にあるというふうに考えられているということです。この不均衡、2020年にですね、人間開発報告書という国連開発計画が出している報告書の中で述べられていることですが、私たちは人類史上、そして地球史上、これまでにない局面を迎えているというふうに書かれています。ここに不均衡を表している図があるんですけども、半分が地球の不均衡、半分が社会の不均衡です。
今日、先ほど福島さんからお話したのは、まさに地球の不均衡のお話を気象という観点からされていただいてるんですけれども、地球の不均衡っていうのは、地球が危うくなれば、人間とすべての生命体にとって危険な状態になるよというぐらいの大きな変化が起きているということです。で、もう一つ大事なことは、社会的不均衡ということで、国家間、あるいは国内での貧富の格差、社会的分断ということで、我々が今日々いろいろなニュースで出てくる、世界のニュースで出てくるような戦争や格差や暴力といった問題になります。そして、この地球と人間社会の不均衡両方が今、非常に悪い状態にあって、その地球の不均衡と社会の不均衡がお互いをさらに悪化させているということになっているんだよということであります。それが我々が経験してきた新型コロナウイルスの世界的なパンデミック、これで、世界の格差というのがですね、さらに広がっていく。国内の貧富の格差もさらに広がっているという状態にありますし、そしてウクライナと、ロシアの紛争ですね、これも世界をさらに、いろいろな格差をもたらしています。先ほど私が申し上げたイエメンでも、ウクライナの小麦がオデッサ港から輸出できないとどこが苦しむか。日本では小麦価格の高騰で済みます。でも、ウクライナのその小麦が出ないことによって、イエメン、あるいはアフリカの国々は小麦がやってこないという状態になってしまいます。それが飢餓を招きます。このような形で、一つの紛争が世界各地に伝播をして、そしてより脆弱な人々を苦しめているという、こういう不均衡の連鎖が、お互いに起こっているということになります。じゃあ、誰が不均衡を生み出したのかというと、ここに UNDP のレポートにあった言葉、シェイクスピアのジュリア・シーザーから、引用すると、過ちは我々の星々にあるのではない。我々自身にあるのだということで、つまり私たちが今まで続けてきた、まさに先ほどお話にあった産業革命以来の生活、価値観、あるいは人間が作り上げてきた制度ですね。経済のシステム、市場経済システム、あるいは政治の制度、いろいろなもの、あるいは国際関係の制度、こういって我々人間が作ってきた制度や価値観、これは我々が考えて選択してきて作られてきたものなんですけれども、これが先ほど言っていた2つの不均衡を生み出してきているんだということなので、これを変えない限り、人間と地球とおよび繁栄のための行動計画は達成されないよっていう、私たちが私たちの行動、価値観、そして選択を変えていかないと、SDGs の17のゴールと169の目標は達成できないんだよっていうことを、この SDGs が書かれている国連の文書で、謳っているっていうことなんです。SDGs のロゴマークと目標がすごく有名になってくればくるほどですね、もともとのここの考え方っていうものが、実は忘れ去られている部分があるということなので、ここを今日あえて皆さんにお伝えしたいなと思ったところです。そういう人、制度とか価値観をどう変えていくのか、これを人間が作ってるっていうところが政治学だったり、経済学だったり、社会学だったりっていうような社会科学が関係しているよということになります。で、この17の目標と169のターゲットが目指すものということで、一番大事なのは持続可能な開発っていうのは、ここにある経済と社会と地球環境のこの3つの側面を調和させて、地球的な開発というものを進めていかなきゃいけないよということが示されています。なので、この SDGs のウェディングケーキモデル、地球環境問題やってらっしゃる方とか、環境に関心ある方はこのモデルよくご存知なんですけれども、あえて環境関係の方だけに限定しないで、このモデルそのものがすごく重要なんだよっていうことです。つまり、私たちが暮らす社会、あるいは私たちの、富の分配を決めている経済というものの一番の礎に、この地球環境っていうものがあるんだよということです。
なので、今まで社会科学っていうと、社会とか経済のことだけで、地球環境のことは全然関係なくて、我々は経済活動して制度を作って人間の選択してきたのに、今ここであえて地球環境と社会や経済の関係を常に関連づけて考えていこうよっていうのが、そもそも SDGs で一番目指していかなきゃいけないことなのかなというふうに考えています。ただし、限界があります。社会科学には政治学っていうものがあるんですけど、ここないんです。国連っていうのは国家間の議論する場ですけれども、なかなか政治的な動きがいろいろあります。民主主義ってなんだとか、ね、いろいろ今戦争起こってますけれども、こういった政治がこの中に入ってないので、実は SDGs できた時からその限界っていうのが指摘されてきています。そして今ここでウクライナとの戦争が起こってしまって、まさに政治がこの SDGs の達成っていうのを脅かしているっていう現状にもあるっていうことをあえて付け加えておきます。でも重要なことは、このモデルを使って我々の身近な社会的課題を考えていくと、身の前の私たちの生活っていうふうに考えられているものが、巡り巡って地球環境や世界とつながっていくっていうことを、日々の生活から想像力を働かして、つながりを考えていこうということになっていくはずですということで、あえてこのウェディングケーキモデルを示しています。じゃあ、それと今私が専門としている防災教育っていう観点から考えると、じゃあどう関係していくのか。防災っていうのは学際的で、私は社会科学者ですけれども、防災教育やってる。本当だったら福島さんみたいな気象の専門の方が専門に語ることの方が大事なんじゃないかっていうこともあるんですが、大事なことは、どうやって専門的な知識を皆さんに分かりやすく伝えるのかっていうことを考えていくときには、いろいろな観点から組み合わせて、リスクコミュニケーションしていく必要があるということです。で、私がいつもお話ししているときには、自然現象っていうのは、この図いつも学生にも見せるんですけど、これって何ですかっていうと、火山とか雪崩とか、今、土砂崩れとか、高潮になるのかな。で、必ず人間がこの中にいますってことなんです。砂漠の真ん中で地震が起きても自然現象であって災害にはならない。つまり、人間が自然と関わる、その接点で自然災害っていうものは生まれるっていうことになっています。なので、防災をやるっていうときは、さっきのウェディングケーキレベルの一番下の、自然っていう観点からいけば、そこがベースになって私たちの社会があるっていう、そういう関係にあります。で、自然災害が起きた時の被害が大きくなるっていう時は、例えば、ついこの間もトルコ、シリア国境でマグニチュード7.4、7.5の地震がありました。あの地震が起きて、まだ犠牲者増えてます。1万何千人って言って増えてますけれども、同じ地震が起きても、起きた場所によって被害の大きさが違うのは何でですかということです。それは人間の暮らしている人間の側で、例えば貧困だったり、あるいは紛争だったり、あるいは建物の耐震化が進んでないっていう、その人間の側の脆弱性、自然に対して弱い部分が災害が起きることによって露呈する。これが災害によって引き起こされる被害だっていうことになります。なので、貧しい経済発展があまり進んでない国だと、そういった対策が遅れているので、災害が起きると被害が大きくなる。だけど、日本みたいなところでは、人的な被害は抑えられても、経済的な規模が大きいので、災害が一旦起こると、経済被害っていうものが大きくなるっていうふうになってきます。そうすると、さっきのウェディングケーキモデルで考えると、地球環境っていう我々が暮らしている地球そのものに災害、自然現象が起きる。これによって人間の社会が揺さぶられて、より脆弱なところが被害を受けるんだけど、その上に乗っかっている経済システムは先進国である方が大きな被害を受けるっていう、そういう関係になっているよというふうにも理解することができます。で、災害リスクを減らすっていうことは、この社会の脆弱性を減らしていくことですよということになって、そうすると、いわゆるレジリエンスという最近言われています。一旦被害を受けても元に戻る力があれば、復興が早く進むので、そういった社会づくりを目指しましょうと
いうことになってくるんです。で、これが SDGs の中で主として自然災害を扱っているのが目標11になります。包摂的で安全かつ強靭で持続可能な都市及び人間居住を実現ってなっているんですが、この SDGs の中では、ここ仙台なんで皆さん仙台防災枠組のことよくご存知だと思うんですけど、この SDGs は自然災害の中でも特に水関連災害などの災害による死者・死者を削減しましょうということで、先ほどの気候変動、異常気象というものが地球温暖化ということがあることによって、SDGs は特に災害の中でも水災害というものに強調されていますということが一つです。実際にこれは世界で、この10年間ですね、2001年から2002年までに起きた災害の平均の件数と、実際に2021年に起きた災害の件数を災害の種類別に示したものですけれども、洪水、真ん中にあるフラットですね。これが一番頻繁に起きている世界で起きている自然災害。それから次がストーム、暴風ですね。台風も含まれると思いますけれども、これが大きなものであり、かつ件数で見ると全体でも自然災害の件数は、過去10年と去年だけを比べても明らかに増加しているよということが確認できるわけです。なので、先ほどの福島さんのお話にあったように、地球温暖化による影響というものは、私たち人間が自然と接することによって災害となって現れてきているということも、ここで確認できると思います。で、SDGs の中で自然災害はこの11だけじゃなくて、1番の貧困をなくそう、2番飢餓をゼロに、そしてもちろん13番の気候変動対策にも、述べられているところです。で、特に気候変動については、ターゲット13の3で、教育、啓発、人的能力及び制度機能を改善するということで、気候変動については教育の役割というのが大きく強調されているということになります。これが仙台防災枠組みと SDGs の関連ですが、今日はここはちょっと飛ばします。で、実際に教育は気候変動対策推進の重要な手立てであるということは国連でもずっと強調されているところです。で、この気候変動教育っていうことを考えていくときに、私自身がやっている防災教育と考えたときに何が違うんだろう、何が一緒なんだろうということを今日このスライドを用意するときに考えてみました。防災教育っていうのは単に知識だけを理解するだけじゃダメで、関心を呼び起こして意欲を高めて行動変容するっていうことが非常に重要です。何のために行動変容するのかって言ったら、災害の時に被害を抑えるためです。災害リスクを軽減する。つまり、究極的には命を守るっていうことになります。で、これをやるために、知識をどうやって行動に結びつけるかっていうんで、いろんな工夫をしながら、防災教育っていうのは今いろんな場所で行われています。でもやっぱり一番大事なのは、地域を好きになるっていうことかなと思っています。それから最初に、三上先生から、お話しあったように自分事として捉えるっていうところも非常に重要で、そのためには自分が住んでいる地域に関心を持って大好きだからどうしようって考えて、そしてその時に想像力を働かせる時にいろんな知識が役に立っていくよっていうことになっていきます。でも今回考えてみて分かりました。私がやってる防災教育だけでは地球温暖化を二酸化炭素あるいは温暖化効果ガスの排出を削減することができない。なんでかっていうと、被害を減らすためには、災害リスクは減らせても、これ最後に福島さんにちらっと言った、気候変動の適応っていう部分になるんですけど、この温暖化の排出を減らすっていうことにはつながんないんですよ。ね。で、私は一生懸命、自然と人間の関わりを理解する、自然の恵みと脅威を合わせて二面性を理解するってことが大事だっていうふうにして、災害リスクの理解するために地形を使って理解しようというようなこともやってるんですが、これだけじゃ足りないなってことに、今回改めて気づかされました。
で、実際に、学術的にも1年間の気候変動教育を受講したグループは5年後に実際により環境にフレンドリーな行動をしたり、二酸化炭素、温暖化効果ガスの排出削減に努めているということは確認されていて、本当にちゃんと気候変動教育っていうのをやることによって、行動変容につながって、二酸化炭素の排出につながっていくよっていうことは確認できたんですが、防災教育だとダメなんですよね。なんでかっていうと、防災教育って適用でリスクを減らすっていうことだけに。それはどういうことかっていうと、自分が被災者にならない。被災してもなんとか被害を食いとどめるっていうのがゴールになってるからなんです。で、地球に負担をかけているのは自分だっていうことを理解することまでには至らないんです。なので、気候変動教育っていうものが合わせて必要だなっていうふうに思います。なんでかというと、防災教育っていうのは自然を変えることができないから、起きたらそれをどういなすのかっていうことが基本になっているから。でも気候変動教育では、自分が行っている行動が二酸化炭素排出したり、化石燃料を燃やしたりっていう行動につながってるっていうことを理解して、だからそれを止めるんだっていうパワーを気候変動教育は持ってるんだっていうことなんです。ここがすごく重要で、これから防災教育に加えて気候変動教育も意識しながら私やっていかなきゃいけないなって、今日このシンポジウムに参加することで、改めてちょっと自分の守備範囲について考え直すっていう機会になりました。まだ続きはあるんですが、そろそろ時間のようなので、続きはパネル討議でさせていただくということで、今日はまずパネルに続く話題提供ということで、考え方のご紹介をさせていただきました。どうもありがとうございます。櫻井先生、ありがとうございました。